秋山清秋山清は、福岡県小倉市出身の詩人、アナキスト。終戦まで極真のペンネームを用いる。1904年、福岡県小倉市で生まれる。小倉中学を経て、日本大学中退。1924年創刊のアナーキズム系の詩子、詩選業に参加。1930年、小野十三郎と弾道創刊。第二次世界大戦後、 1946年、金子光春、岡本淳、小野十三郎と共に、詩子、コスモスを創刊。アナキスト連盟や新日本文学会常任委員の活動の傍ら、新日本文学、現代詩に詩や評論を発表。詩子や自伝、作家論などの著作も多い。小野十三郎、他、編集、日本詩人全集、第七巻草原文庫。 1952年、144p。上田正明、津田秀夫、長原慶二、藤井翔一、藤原明、コンサイス日本人明治店第五半、株式会社三制堂、2009年18ページ。小野重三郎、ほか、編集、日本詩人全集、第七巻草原文庫。1952年、144p。小野重三郎、ほか、編集、 日本詩人全集、第7巻草原文庫1952年 144p ありがとうございます。